やっほー。ごめん、なんか久々すぎて、始めようと思って押したら、普通にストーリーの写真撮ってて、1分遅れちゃった。ごめんなさい。こんばんは。こんばんは。隼人とは違うね。隼人より早いから大丈夫。そうなの。ごめんなさい。久々の、何してるの？インスタライブですね。久々のインスタライブ。わあ、すごい。5400人もの方が、ありがとうございます。ということで、皆さんに問題です。今僕はどこにいるでしょうか？どこにいるでしょうか？さあさあ、当たるかな？青森なう？青森？ブラジルかな？うん。ホテル。室内。いや、そういうことね。そういうじゃない。地名っていうか、場所。岩手、ホテル、お部屋。てったくんの家。 どういうことやね。 日本な、日本、合ってる合ってる、日本にはいる。ジャパン。地球、兵庫、部屋、あ、セラスね、ホテル、前乗りしてる、上の方、自宅、青森、自分ち、東北。正解はですね、僕は今青森県に来てます。イェイ。 はい、ということで、ワインちゃん絶賛47都道府県ツアー中ですね。もう青森着いたってレイ君が言ってた。あら。 言ってたのか。オムライスの中、どういうこと？おう、リンゴ。普通って何？別にそんななんかさ、面白い回答しようと思ってないよ。普通に、今ね、実際東北地方編で、東北地方回っております。リンゴ食べなきゃ、ノーくんいんら嬉しい。リンゴ食べた？リンゴはね、食べてない。でもリンゴジュースなら、飲んだ。やんなら楽しい？だって。めっちゃ楽しいよ。青森行ったことあった？青森は行ったことあるんじゃない？あるよね。あれ？ RAB 祭りみたいな、なんか行った気がする。雪まだある。いや、めっちゃ雪ある。そういうことで、今日は、なんでインライをしたかというと、もうすぐ何の日ですか？ああ、もうコメント来てる。もうすぐ誕生日だね、だって。そうなんですよ。もうすぐ誕生日ということで、誕生日なんですよ。名古屋26歳になりますね。ということで、最近、いつだっけな、一昨日ぐらい、グッズが解禁されたんですけど、なんかそれの改めて僕の口から 説明しようかなって思ってインスタライブしてみました。6歳になるね、若いね、6歳って。にちゃうわ。
もう26や。年ということで、ポーチ超かわいい。ポーチね、めっちゃかわいいよね。本当にかわいいと。ノムダシン前髪分けてるの最高。そう、ノムダシンね、今回ね、なんか結構種類作って3パターンかな。1個はもう部屋着着てるやつね。これはもうほんとなんか、なんだろうね、一緒にお家にいるみたいなのをテーマにして作りました。これめっちゃ楽しかった、この撮影。なんかケーキとか用意したり、あとこの、わかんない、今画像見てない人はいるかもしれないですけど、あのゲームしてる写真とかあるんですけど、あれとか全部僕の私物です。とか、あとはもうほんとかっこいい系用意しました。ヘッドセット本当にいい。そうそうそう、普段ゲームしてるから、その姿をなんかね、こう写真として収めれたらいいなと思って、ノムダシンに入れてみました。部屋着もだって、いや部屋着は全然自分のじゃない、だけど自分で選んだ、これがいいって。お布団も私物、全然違いますね、お布団は。そうで、ノムダシンも結構全部今回自分で選びましたね。この写真がいい、この写真がいいって。かな。まあ、生配信もそうですけど、グッズが一番もうこだわったかな。グッズ今回あのこのね、これちょっと待ってね、こちらですね、これめっちゃ反射してる。これこの顔のポーチ、この顔はあの僕が去年その前ぐらいに出したあのナオヌイ、僕のぬいぐるみ出したんですけど、あれをなんかその去年はそれのキーホルダーを作って、で今年はまたそれをまたなんかアレンジしたいなと思って、ポーチにしようと思って。やっぱみんなさ、いろんなポーチっていくらあってもいいじゃん、充電器入れたり、それこそメイクポーチだったり。そうそう、でそのこういうフェイスポーチってちっちゃいのが多いと思うんだけど、できるだけたくさんいろんなもの入れてほしいし、メイクポーチってなったらさ、あのなんていうの、筆ペンあるじゃん、メール、あれも入れれたらいいなみたいなのって。結構大きいよ、だからこの間実物見てきたんだけど、めっちゃ可愛かった。どれくらいの大きさなんだろう、結構大きい、本当に なんだろう、この俺の iPad の Apple Pencil、ま、これは入らないかな、これよりちょっと短いよね、メイクのペンって、アイライナーとか、それは余裕で入ります、余裕で入るんで楽しみにしててください。でこれでこだわったポイントは、この顔面あるじゃん、顔面のこの後ろを普通になんか無地でもよかったんだけど、何、後ろ姿にしたいなと思って、ちゃんと後頭部も作ってもらいました。あと今のこの僕の髪色も合わせてメッシュ
なんだけど、このメッシュの金、何、入ってる線、この数も めちゃめちゃこだわった2、3回ぐらいラリーして、こうしてくださいって。すごい凝りました。で、あとやっぱこう、何、最近好きになってくれた方とかはやっぱりもう、その前のなおぬい、ぬいぐるみのやつとかはゲットできないのかなと思って、またぜひこう、去年はキーホルダーだったんですけど、こう今度はポーチとしてみんなに手にしてほしいなと思って用意しました。だからちょっと絶対ゲットしてください。あとはあれだね、で、このあれか、ポーチは FC 会員でなんで、スワックの入会お待ちしております。待ってます。で、次のランダムのアクリルスタンド、アクスタは本当に、何だろう、最近それこそ Y のグッズとかでもあるけど、アクリルス、アクス、何、アクリルキーホルダーとかさ、結構キーホルダー系多いやん。だからなんかここに来て普通のノーマルなアクリルスタンドを作りたいなと思って。で、アクスタってやっぱさ、こう家に飾れるじゃん。やっぱキーホルダーもさ、つけれるから持ち歩けるのはいいと思うんだけどさ、アクスタはまた飾れるからさ。そうそうそう。で、今回何種類、6種類か用意できたから、で、多分みんな気づいてると思うんだけど、これね、消しちゃった。これね、これね、これ全部集めるとくっつくの。全部同じプレートで合体できるから、自分なりの並べ、あの、並べ方もできるし、できんのよ。で、今回その生写真で使った衣装3つと、この みんな、何、これ解禁した時に結構みんな反応してくれたんだけど、これ これはもうリアル僕、赤ちゃんの月の僕ですね。で、まだどこにも出したことない写真です、これ。これ絶対ゲットしてほしい。で、あとこのアクスタのメインはもちろんだけど、このさ、プレートの部分あるじゃん、この下の立てる部分、この絵柄とか色とかも全部こだわりました。今も赤ちゃんなのにだって。いや、違うよ。で、あとこれね、シークレットがあるので楽しみにしててください。これはアーカイブ残してくれる？だってアーカイブか。残すと思う。ゲームとバブの台座超かわいい。そうなのよ、かわいいよね。楽しみにしてて。今と変わらない。いやいや、変わるよ、大人になった。エコー写真時代の奈緒ちゃんも可愛いじゃろうな。エコー写真か、見たことないな。多分見たことないかも。なんで、ぜひ皆さん今説明したものチェックしてください。全部期間あると思うので忘れず。本当に、なお縫いのこれはぜひたくさんの人に手に入れてほしいのでお願いします。あ、いた、キラリでもなんか出る。そう、キラリでもね、
出るんだけど、そっちもねめちゃめちゃ注目してほしいですね。めちゃめちゃこだわりました。もう本当に言うと今そのコンセプトとか今俺が何こうやりたいみたいなのを全部入れました。キラリいつ、キラリいつなんだろうね。ということで今回のインスタライブはなんかめちゃくちゃ俺の生誕のグッズ紹介みたいになっちゃったんですけど、このあとキラリの方でも配信しようと思ってるので、ぜひ遊びに来てください、ナオヤルームに。で明日はあれっす、あの青森でライブなんで頑張ります。47ツアーも残りファシフィコ抜いたらあと4まで来ました。すごいよね、あと4よ、もうすごすぎる。なので応援しててください。あ、今頑張ってるんだろうなって応援しててください。それではこの後はキラリで待ってます。待ってるねん。じゃんけんする？最初はグーじゃんけんぽい。パー。バイバイ。前髪おもろだって。おい、バイバイ。バイバイ。じゃあ飲めルームで待ってるね。じゃあね。